休憩中にはコツです。バースト狙いですか。バーストだね。ライダーブレスレットの幸運を祈ります。一発で久々に生来れた。はい、こんにちは。一発でセクスバーストこの、いや違う、あのいやこれじゃない、このアンジールじゃないわ、どれだ、一発でこのザックスのルーンブレイドが出たら付き合ってくれるのかな。これルーンブレイドで、あとこれはなんて、何の剣、あこれはあのバスターソードか、あとこの風魔手裏剣だね、風魔手裏剣だな。じゃ風魔手裏剣も当たっちゃったらどうする。これこの風魔手裏剣とルーンブレードが両方来ちゃったらあれかな、あの白玉ちゃんとシノさんが付き合ってくれるのかな。うふ、これ両方来ちゃうぞ。結婚でしょう。両方来ちゃうぞ。経理の智子さん的な、和骨です。いやこういう時にあの来るからね、本当にこういう時はね。はい、和骨よし、みんな揃ったら引こうか。まあまあ、あのみんな来たか、あのみんな来たかな。最近の宗太郎さん引き強いですからね。引き強いから来る。もうね、あの負ける気がしないんですよ。強気ですね、うん、またおばふろ、おばふろ、いやもう、いやもうおばふろはね、あのいらないけど、もう1個持ってれば、うん、まあ、おばふろもあの、まあ強化、強化じゃなくて何だ、進化、うん、進化される、うん、まあ、あの重ねる目的でそれ1個と、であとこの風魔手裏剣とルーンブレードがあの来たらもう最高のパターンだよね。さあ、じゃあ一発ガチャ行きます。いや敗北はない、うん、もうね、あの北斗の剣の長兄ラオウも待っていたぞ宗太郎っていうわけですよ。あ、これはもうね、よく丸出しだとこなそう、うん、いやそれがところが、ところが来るわけですよ、うん、じゃあ行こう、一発勝負。この強運の持ち主だったわけですよ、あのもともとね、あのガチャを始めた時は強運の持ち主だったわけですよ。白オーラバースト来い、うん、いや違う、白じゃない、もうレインボーオーラが来ちゃう。シリマル出しだと捕まりそう、うん、行くよ、ザックスのボーナス確定、ルーンブレードが、モン吉さんリベンジするのかな。てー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 、さあ行け、てーてーてー、もう一度空気出せ、ボーナス確定、大会へ揺れて、よっしゃー、4つ、おらー、これ出ちゃうぞ、出ちゃうぞこれ、うわー来た、おらー、見た、4つ来たら風魔手裏剣とルーンブレードも当たる、当たるだろこれ、もうもう来ちゃうよこれ、本当にすごいね。はい、まず一発目はクラウドモデル、そしてはいゴーグル、はい順番に来てる、順番に来てゴーグル、うー、ゴーグルかぶった、ちょ頼むぞ、クソ笑った、おすごい、あ違う、え風魔手裏剣じゃないのこれ、あの手裏剣っぽくないぞ、わらわら、あーあー、もう4つ来て、4つ来たのに、あなかった、わらた、あれ違う、手裏剣、わらわら、くす、旧式、わら、これ一個前のやつだね、これはひどい、わら、再販のやつ、わらた、えよ、4つ来たのに、バーストじゃない、全部再販、わら、こっちか、あらららららら、ら4個でこれはない、もうだってあのジェム買ってきてないけど、バース
とこなかった、ゴーグル屋さんですか。いやでもあの虹は来てるんだよ。初盆再販。いや虹は来てるんだよ。このガチャ回すのはないでしょう、もしもし、モンキチさんですか。モンキチさんじゃないよ。ちょっと待って、ファイナルファンタジー5のイベントはいつだっけ。次が 5? ゴーグル祭り、わら。次って5だったっけ。4個ならどれでもいいと思いまして。いやどれでもよくないよ。いやザックスとルーンブレールと風魔手裏剣あったらあの付き合えたんだよ。あらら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 、ここで出ますか。次が 5?FF5? それもちょっとさ、初めの出だしがきつかったかも。 FF5 もあれだよね。ミスリル行くか。撤退だよね。でもね、フラグメントダンジョン来るかもしれませんね。告白失敗。フラグメントダンジョン、あ激渋。撤退した方がいいです。わら、撤退した方がいい。そうだよね。いや待って、まあ、ザックスは使わないんだもんね。もったいない。そうなんだよ。ザックスはパーティーに入れないよね。でザックスの愛がなければ、伝説のミスリルはもったいない。告白しましたが、ね、絶対ですね。ザックスは使わない。ここに取っておきましょう。いやここのところ逃げ多いね。素人は絶対、プロは無理でやる必要がない。ガチャここのところ逃げ多いね。じゃあ行ってやろうじゃねえか。そこまで言うのであれば、そこまで言うのであれば、追ってやろうじゃねえか。わらわら、伝説の5で回った方がいいかもです。ミスリル50個で風魔手裏剣を出してやろうって言うんですよ。さあ行け、もう一度揺れろ、勝負の。はい、2個。これ風魔手裏剣ともう一度ルーンブレードだよ。こんなもん、こんなもん、いやもうこれは確定ですよ。これも風魔手裏剣と、風魔手裏剣とルーンブレードですよ。この2個はバースト確定か。やっちゃってる。風魔手裏剣、こいこい。うわうわあ、モンキツさんのグローブがこっちに来た。うわあ、これあのモンキツさんのところについてるキングボンビーがこっちに来た。これも絶対キングボンビーこっちに移ったでしょ。あのぶっ飛びカードかなんかでこっちに回されたやつだ。移された。ここも絶対ダメだ。もうもしもし、モンキチさんですよね。あれ、ゴーグル地獄だよこれ。モンキチさん、これでオバフロ当たりますよ。ゴーグル来たら嘘だろこれ。これはモンキチさんとコラボ必須。わらわら、モンキチさんとすれ違った。わら、ここもキングボンビーの姿が見えるぞ。キングボンビーの姿見えるんですけど。久々の爆死。わらわら、モンタロメガネ屋さん。うわー、もったいない。ちょっとゴーグル地獄来たよ。ソータロさんの水亀の渇水。わら、あ、ソータロさんの手裏剣は僕がもらいました。ついに反動が。なのねん、モンタロ。いやそんなことないだろう。まだに戻っちゃったよ。いやまだ運が続いてるだろう。キングボンビーがついてるのなんて気のせいなんじゃないのか。アブブルはなんて言ってるかな。気のせいだろ。どなたですか。プロの心をくすぐってしまったのは。わら、モンタロさん。気のせいだろ、キングボンビーなんて。まさか出るだろう。うわ、はい、出ない。伝説の、ああ伝説の、
もうこれ絶対これキングボンビーの仕業でしょ。久しぶりにその歌聞きました。笑った反動が来ました。ちょ勝手に獲得した装備アイテムはあの売っ払っちゃったりするやつでしょ。これ S の反動がひどい。伝統芸の復活ですね。その反動は大きい。ソータロさんの後ろに誰かいませんか。あれなんかふんどし一丁のあの太ったね、あの白い方がいるんですけど、ふんどし姿の笑。もうこれモン吉さん、あとは頼むぞ。あとは頼みましたよ。ダメだ払いたい。あとは頼みましたよモン吉さん。あれでした。あオツでした。いいや、ちょっとあの聞こうかと思ったけど、うんうん、あれあれまあいいや。あのさ、あの今コメント打ってもらってるあのミルクさんってさ、あの女性の方でしょ多分。あのミルクさんねえ、あの熟女なのかどうかの聞こうかと思ったんだけど、うん、あの男なの。あなんだ、あのミルクさんはあの男なんだ。そうなんだ。はい、じゃあお疲れ様でした。ああ。ああ。